お隣韓国さんがオーストラリアに韓国に関心はないと言われ、また発狂しているようです。記事と韓国の反応を見てみましょう。北朝鮮の核問題を除けば、韓国が広州の外交政策で占める比重は極めて少ないという指摘が一部の専門家から出ている。ジェフリー・ロバートソン4世大学副教授は、オーストラリアメルボルン大学アジア研究所が先月22日に発行したメルボルンアジアレビューに寄稿したオーストラリアの韓国問題という文で、韓国はオーストラリアの友好国であり四大交易相手国だが、オーストラリア政府の外交論評は韓国ではなく北朝鮮との事実上存在しない関係に焦点を合わせていると明らかにした。特に彼は、韓国は中堅国家として国際的な名声を得ており、文化商品の輸出を通じて莫大な成功を収めたが、オーストラリア社会、特に外交関係者は北朝鮮問題という狭い観点だけで韓半島を眺めているとし、これをセキュリティ監視カメラ、セキュリティレンズと表現した。ロバートソン副教授によると、オーストラリア外交部で韓国関連業務はアフガニスタンやニュージーランドとともに初任職員の仕事だ。特にオーストラリア当局者は、韓国の外交政策について米国の政策の方向にそのままついていくと認識する場合が多いという。ロバートソン副教授は、オーストラリアの外交安保分野のシンクタンクでもこれと類似した現象が共通して確認されると説明した。一例として、オーストラリア戦略政策研究所 ASPI の場合、2017年から今年8月までに北朝鮮をテーマにした論文を計66件出したが、韓国関連の論文は9件に過ぎなかった。ロバートソン副教授は、 ASPI が作成した韓国関連の論文もまた大部分が北朝鮮の権威主義体制と核兵器及び弾道ミサイル開発に焦点を合わせていたとし、これらの研究所では北朝鮮の挑発可能性可否を推測しながらも韓国の対応は評価しないと指摘した。そして、こうした不均衡はオーストラリアの主流マスコミにも現れているとし、オーストラリアには韓半島問題の解説者があまりいない。北朝鮮問題については他の分野の専門家たちも論評に参加するが、韓国の対北朝鮮の政策目標や独度をめぐる日本との対立のように、韓国が重視するテーマは十分に取り上げられないと説明した。ロバートソン副教授は、韓国政府が推進中の新南方政策をオーストラリアが参加できる分野の一つに挙げ、オーストラリアは学術、メディア交流の強化など多様なソフトパワーチャンネルを通じて韓国との連携性を高め、両国関係に対する認識を高めていくべきだと注文した。これについて、米シンクタンク太平洋フォーラムのトム・コーベン常任研究員も9日に報道された香港サウスチャイナモーニングポスト SCMP とのインタビューで、オーストラリアが韓国の経済的・軍事的成長を看過した場合、今後の重要政策の変更で票を突かれる可能性が高くなると指摘した。しかし、オーストラリア国立大クロフォード公共政策大学院のラメシュ・タクール名誉教授は、葛藤と危機にもっと焦点を合わせるのが外交論評の本質とし、オーストラリアのメディアはニュージーランドもほとんど報道しないが、だからといって外交当局者たちが隣国を重要に考えてないわけではないと主張した。それでは韓国さんの反応を見てみましょう。かまってちゃんか、他の人の関心がそんなに大事か、一体何が言いたいの。私たちもカンガルーを除けばオーストラリアにあんまり、韓国も米国、日本、中国に比べてオーストラリアには牛肉以外に関心ない。私たちってオーストラリアに興味あったっけ。隣の国でもないのになんでお互いに関心があるんだよ。オーストラリアは米国の犯罪者がまかれたから教育レベルが低い。考えてみれば韓国人より全てが劣っている。私たちもカンガルーのみ関心がある。オーストラリアがやっと韓国の進化を見出したという話だね。オーストラリアは
牛肉、英連邦、日本との軍事的交流がイメージされるから、潜在的敵国に近い。もちろん、朝鮮戦争の時に助けてくれたことは認めるが、現時点では関心外だ。オーストラリアなんて、観光地や子供の留学先くらいしか浮かばない。なんだって？政治、経済、国防だけでなく、文化ですらオーストラリアに関するニュースは聞いたことがない。むしろ、カンガルーの方が有名だ。オーストラリア人は、未だに白人至上主義に浸水しているようだ。オーストラリア人に接すると、なんだか気分が悪くなるし、韓国がどこにあるかも知らないし、知ろうともしない。大したことがない奴が、大英帝国として全世界を略奪したことを恥ずかしく思うどころか、誇りに満ちている。二度と行きたくない国の一つがオーストラリアだ。ということで、まあ、普通は韓国さんに興味なんてありませんよね。日本の韓国さんが隣じゃなければ、ほとんど関わることはなかったでしょうし、興味も持たなかったんじゃないでしょうか。そして、韓国さんは、その現実を知った途端、また発狂しているようですが、オーストラリアに限らず、どこの国も、韓国さんに対する関心は同じ感じなんじゃないでしょうか。むしろ、貿易面での付き合いがあるので、他の国に比べたら、まだマシって感じなんじゃないかとも思っちゃいました。それにしても、最後のコメントで、オーストラリア人は、韓国がどこにあるかも知らないし、知ろうともしないと言っていますが、どうして知る必要があるんでしょうね。韓国に興味がないと言っているんだから、それでいいんじゃないでしょうか。嫌いだと言っているわけじゃないのに、わざわざ韓国のことを知ってもらって嫌われるよりマシだと思わないんですかね。最近では、いろんな国が韓国さんのことを知り出して、どんどん韓国さんのことが嫌いになる国が増えているような気がします。そして、オーストラリアは北には興味津々って感じなので、本当に韓国さんがオーストラリアに興味を持ってもらいたいなら、もっともっとムンさんを持ち上げて、本気で南北統一を目指した方がいいんじゃないでしょうか。それにしても、ちょっと意外だったのは、韓国さんって、そんなにカンガルーに興味があったんですね。個人的には、カンガルーよりコアラってイメージだったのですが、まあ、それはどうでもいいですね。韓国さん、北朝鮮問題としてしか韓国に興味のないオーストラリアと、オーストラリアを、カンガルーや観光地、牛肉、子供の留学先くらいしか興味がないと言っている韓国さん、ちゃんと負け惜しみできてますか？ということで、ご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。